キャリーベルは、米国入りの一周シカゴを拠点として活動した、シカゴブルーススタイルのハーモニカ奏者。本名は、キャリーベル・ハリントン、ビッグ・ウォルター、リトル・ウォルターといった先人ハーピーストの影響を受けつつ、独特なタイミング感を持った革新的で、アグレッシブなプレイを展開した。その才能の割には、正当な評価を受けてきたとは言い難い。ギタリストのルリーベルは、彼の息子にあたり、 たびたび演奏活動を共にした。1936年、ミシシッピ州、メーコンに生まれる。幼少期より、ルイ・ジョーダンの音楽に夢中になり、彼のようなサックス奏者になることを夢見るようになる。しかし、家庭が貧しかったためサックスは購入することができず、代わりにハーモニカを手に入れることとなった。独学でハーモニカを学んだキャリーは、8歳になる頃には、かなりの腕前に上達していたという。 13歳の時、彼の養父ラビリーのブルースバンドに加入した。本格的に演奏活動に打ち込むため、キャリーはシカゴブルースが花開いていたシカゴへ移住することを決意する。1956年9月、ラビリーに連れられる形でシカゴに到着した彼はリトル・ウォルターがプレイしていたクラブザンジバルへ向かう。間もなく、キャリーはウォルターと親しくなり、彼から ブルースハープの技を学んだ。キャリーは、またサニーボーイ、ウィリアムソン2、ビッグボルターからも、直接ハープを教わり、さらに腕を上げていった。しかしながら、当初ハープがメインの楽器として持て生やされていたシカゴブルースにおいて、50年代の後半に、オーティスラッシュラ、エレクトリックギター全面に押し出したアーティストが登場すると、ハープの需要は減っていき、ギターが、 メインの楽器にとって変わるようになった。ギグの頻度を増やすために、キャリーはベースを学び、60年代にはベーシストとしても活動するようになった。キャリーがベーシストとして共演したアーティストの中には、ハニーボーイ・エドワーズ、アール・フッカー、エリー・テイラーらがいる、ビッグ・ボルターのバンドでもベースをプレイし、キャリーは彼との活動を通じて、その技を習得していった。60年代末にはベースを止め、 再びハープに専念するようになっていった。1969年、シカゴのデルマークレコードと契約し、デビュー作キャリーベル、エスブルースハープをリリースする。また、キャリーは70年代初頭には、マディウォーターズのバンドに参加し、彼とのツアーやレコーディングを経験した。1972年には、再びビッグ、ウォルターと組、アリゲーターレコードより、アルバムビッグ、ウォルター・ウィズ、 キャリーベルをリリースする。翌年にはソロサクラストナイトを ABC レコード参加のブルースウェイよりリリースした。1978年にアリゲーターよりリリースとなったコンピレーションアルバムリビングシカゴブルースボリューム1にはキャリーベル S ブルースハープバンド名義の4曲が収録された。またキャリーはウィリー・ディクスンのシカゴブルースオールスターズにも加わり70年代を 通じて彼と多くの時間を共に活動している。1980年代に入ると、ルースター・ブルースをはじめ、ヨーロッパの LR、JSP などのレーベルにレコーディングをし、また精力的にライブ活動も続けた。1990年には、ジュニア・ウェルズ、ジェームズ・コットン、ビリー・ブランチといったブルース・ハープのプレイヤーたちと組み、モダン・ブルースの名作アルバム・ハープはタック。 アリゲーターからリリースしている。アリゲーターは1972年のビッグボルターのアルバム以降何度かキャリーが参加したアルバムをリリースしてきたが彼らがキャリー自身のソロアルバムをリリースするのは1995年のディープダウンまで待たねばならなかった。同作はキャリーならではハープのスタイルが開花した改作でより幅広いファンを獲得するきっかけとなった。 1997年には、レーベル2作目となる、グッドラックマンをリリース。1作目ほどのインパクトはなかったものの、内容は十分に充実していた。1998年、キャリーはアメリカで代表的なブルースの賞である、ブルースミュージックアワードにおいて、トラディショナル男性アーティスト賞を受賞した。2004年には、アリゲーターからの3作目となる、セカンドネイチャーをリリースしている。 これは、ギタリストのムスコルディとのデュオ名義であった。2007年5月6日、キャリーは、シカゴで心不全のため亡くなった。70歳だった。糖尿病の合併症を患っていたという、亡くなる直前の4月に、リリースされたライブバーンウェッティン、アップ、ライブアットバディガイズレジェンズ、ローサ、S& ラーリー、S ホームが遺作となった。キャリーには、 ルリーベルを含め15人の子供に恵まれた。その中には楽器をプレイする者も,も多く、子供たちだけでバンドができるほどだという。一時期はウィリー・ディクソンの娘のパトリシア・ディクソンと結婚していたこともある。ありがとうございます。